私以前東京都の地方議会にしてた時に、ちょうど小笠原諸島にサンゴを中国漁船が大量に来て取っていくと、みんなの目の前で見るも無残にサンゴが取られていっても指をくわえて見てることしかできないのかっていう怒りはたくさん受けましたし、あの時から時間は経てどもなかなかこの日本の漁業をなりわいとする方々の生活守れないと。でそれが漁業だけの面でなくて、いつ上陸してくるかもわからないっていう不安のまま私たちは暮らしてるんだっていうようなご意見も入っておりましたので、これからも予算をしっかりそこにもつけて、人手も足りない中大変だと思うんですけれども、皆さんの暮らしのなりわいを守ること第一にしっかりと毅然とした対応を取っていただきたいと思います。よろしくお願いします。